辻からの情報でございました。ということで、いってらっしゃい。いい改革やってるんですよ。岸田さんがやってるのかどうかは知らないですけど、最近ちょっと気になってることがあるでしょう。例えばまあ岸田政権のことですとか。まあ、これは喋り出すと1時間も2時間もかかってしまいますね。まあ、岸田さんは、そうですね、まあ、かなりこう迷走してますよね。だからあの人はもうどうなんでしょうね、まあ、やりたいことが、まあ、やりたいことというか、あの方はね、私が見てるととにかく総理になりたいというのが目標やったみたいで、だから総理になってしまうとどうしていいかわからないという感じでね。僕らはね、結構そういうところをうまいこと、周りにやりたいことがある人たちがうまいこと取り入って、結構いい政策をやってたりとかするんですよ。まあ、例えばあのこれからね、そのスタートアップ5カ年計画っつって、政府系の例えば国立大学法人とか、そういったところが直接的にそのスタートアップに投資できるようになったりとか、経営者の個人保証が実質的にいらなくなったりとか、創業5年未満の会社だったりとか、まあそういうの結構ね、いい改革やってるんですよ。岸田さんがやってるのかどうかは知らないですけど、周りの人たちがうまいことこうなんか聞く力はあるらしいんで。聞く力なんか単に聞いてるだけだと思いますけどね。だから実力のある人が言うと聞いてくれるっていう意味で言うと、なんかやりたいことがある人たちにとってはいいんじゃないですか、そのビークルとしてね。なるほどね、まあでもここへ来てですね、岸田さんも私が見てる限り、やっぱり国防って大事よねと今思ってるとこありますよね。そうですよね。だから軍事費が、まあ、倍になるわけじゃないですか。そうですね、それは珍しいですよね。これまで、まさにその左翼の人たちがずっと反対してきたわけです、防衛費の増大に関して。 でもウクライナで戦争起きちゃったから、やばいやばいってなって、もう今反対する人いないじゃないですか。でつい最近もアメリカからトマホークを一気に500発買いましたからね。こんなことはやっぱり今までなかったんですね。トマホークもね、買えなかったんですよ、あれ日本。そのファイブアイズっていう、こう要はアメリカとかイギリスとかそういったところの組織から、あの国から、日本というのは情報管理が甘いと、うちらの大事なその国防上の機密は日本に渡せませんってなってたのを安倍政権の時に結構変えたんですよね。あのだから機密法案ですね。そうそう、機密保障法案とか、あれが大きかったんですよ。つまりあのそういうその国防上、あるいは国の安全保障上の機密を、重要機密を漏らしたら罪になるという法律をしたんですね。それで初めてアメリカとかが、それやったら大丈夫やなと、日本に。トマホークもあれなかったら輸入できないですよね、多分ね、あんなに、ね。でもこの時も、最新もひどかったでしょ。毎日毎日キャンペーンして、もしこの特定秘密保護法案ができたら、できたらどうなるかということで、毎日毎日映画監督とか作家とかが出て、こんな法案ができたら自分たちはもうちゃんとした小説を書けないとか、もう自由に映画を作れない、これを毎日一面にずっと連載していたんですよ。いろんな作家出ました、もうみんな覚えてますけどね、いろんな。この特定機密法案とは何かというとね、4分や18項目なんですが、それほとんどが軍事衛星の解像度の問題とか、あるいは潜水艦のプロペラ、まあ、それの形とか、あるいは自衛隊の戦車の装甲圧、それどういう合金が使われてるとか、要するにそういうもんばっかりなんですよ。だから普通の一般の作家とか映画監督はそんな秘密を漏らそうと思ってもそんな情報知らないんですよ。ですからそういう秘密を、持った人が要するにばらしたらダメだという、そういう法律なんですよ。なるほど。だからなんかそういうミスリードは良くないですよね。もうさっき本当すごかったですよね、テレビもそうでしたもん。まあでもそれはほら、何でもそうじゃん。マイナンバーとかだってずっとできなかったんですから、国民総背番号制なんて言ってましたからね、昔ね。もうそれ30年前ですね。30年前ですよね、背番号制言われたからね。これもみんな反対してましたよね。いや、やっとね、本当ね、できるようになりましたけどね。